第45回北見記念目黒ボブサップを勝利に導きました阿部武富吉です。おめでとうございます。ありがとうございます。トップハンデで圧勝でした。今勝利してどんなお気持ちでしょうか。まあほっとしてます。前走の岩見沢記念から、感覚が来ましたけども、ここまで状態面はいかがでしたか。そうですね、まあ、岩見沢記念の後、まあ、涼しくなってきたんで、まあ、岩見沢記念の時より状態が良くなってきたと思いますけど。今日は880キロの荷物トップハンデでした。レース前どんなこと考えてましたか。そうですね、まあ、馬場が重たいんで十分息を入れて、まあ、障害をうまくクリアできれば、まあ降りれば刺されることないなとは思って乗ってました。実際ゲートが開いてレースをしてイメージ通りの展開でしたでしょうか。そうですね、まあ十分息入れれたんで、まあこれならいけるだろうと思いました。障害のかかりはいかがでしたか。そうですね、まあいつもと一緒でいいかかり具合でした。2障害降りてもう後ろを突き放す一方でしたけども、あのあたり乗ってる時どんなお気持ちでしたか。そうですね、まあ余裕を持てたんで、はい、よかったです。それにしても今季これで7戦7勝負けなしです。そうですね、まあよく頑張ってくれてると思います。この後も期待したいと思います。最後にファンの皆様にメッセージをお願いします。これからも頑張りますので応援よろしくお願いします。阿部武富吉でした。それでは3位をお願いいたします。